山です。かいです。はい、どうも皆さんこんにちは。今日はですね、はい、日本一周の、はい、練習ですよ。いやー、練習のうちに調子に車中泊をしに行きます。でもさ、普段車中泊してるよね。今回はちょっと、うん、後ろの広さがどうなのかとか、ほうほう、寝心地ちゃんとやってみるとか、寝心地、あと物を置く場所とか、物を置く、いろいろちゃんとこう考えないと決めないと、そう、細かく決めて、いつも適当じゃん。確かに今回はちゃんと細かく決めてやろうと思う。なるほど。こんな感じで調子まで行っていきたいと思います。それではレッツゴー、熊谷。夜ご飯何にしようか。かえちゃん、かえちゃん、かえちゃん、おーい、おーい。歌い出すと止まんねえもんな、こいつ。スーパー行くでしょ。どこのスーパー行く？印西らへんのスーパーやな。あ、印西のスーパーか。赤やで。だ、危険信号、危険信号、ううう。ブレーキ踏むの遅いて。うるさいな。だって遅いねん。こっちは真剣に運転してんだよ。安全運転を心がけろよ。うわくまかえ。はい、じゃあ今からスーパーに着きましたんで、スーパーに行くよ、かえちゃん。なあ、レッツゴー。はい、今ねスーパーから帰ってきたんですけど、買ってきましたっていう動画を撮らずに忘れて出発してしまいました。今日買ったものは後で紹介したいと思うんですけど、なんだ、ちょっとリッチになっちゃったな。バイバーイ。はい、今着きました。やっと2時間半ぐらいだね。うん、寒いってか。寒い、今気温がね、なんと19度。結構寒いね。最近暑かったから離れてますね。特に周りは何もない感じ。今日泊まりに来たところは道の駅きらり朝日。これからご飯を作っていきたいと思います。よし、ご飯作っていこう。よし、こちらのヴァンガードちゃんで。熊谷。はい、これから料理を作ります。今シートをやって目隠しをしたんでね。目隠し。その目隠しちゃうね。もう9時だから腹が減って死にそうなんで。腹ペコ青虫。今日のご飯紹介していきます。はい、はい、今日の食材スーパーで買ってきました。はい、じゃあかいちゃん紹介してください。はい、こちら白身魚の海苔塩アドガーリック。美味しそうだね。フライパンで楽しちゃうおっていうダジャレが書いてある。あ、ダジャレ書いてあるんで、ダジャレなんですよね。パルちゃん、あ、今日はね、ご飯じゃなくてフランスパンでいきたいと思います。ね、こちらはですね、何、おしゃれじゃない？玉ねぎです。紫オニオンってやつやね。あ、紫オニオンか、めっちゃおしゃれやな。日本一周したらこんな高価な食材買わんからね。まあね、ちょっと今日は、ちょっと張り切っちゃいました。本当に今日だけだよ。動画用とか言わないからね。動画用に焼きそば隠してるとか言わないからね。ベビーリーフ。これもおしゃれなやつね。おしゃれね。なぜかね、リンゴ。あ、いいね、フルーツ欲しいね。食べていい？あ、ダメ。次はリンゴを切っていきます。リンゴみたいな色してるな。誰が？俺が。うん、これなんかさ、めっちゃちっちゃいリンゴやな。かわいいリンゴやな。それニュージーランドの。あ、いい匂い。このシールにめっちゃいい匂いする。ちょっと混ぜ混ぜしな。あー、あー、痛い。鼻くっついた。じゃあ皆さん、ここでお待ちかねのメインディッシュ。あっ、うり、気をつけてよ。リンゴを盛り付けていきます。はいよ。せーの、いただきます。うん、うまい。誰？今なんか
ご飯食べてたら外からうらうらって声がして、怖すぎ、変なおっさんが来たのかなと思ったら、うん、誰もいないの。外見たら誰もいなくて、何でそんなに、でお化けかな、怖すぎなんだけど、ちょっと怪奇現象。夜ちゃんとドア閉めて寝ようね。そうだね、ちょっと何か変なことが起きました。おはようございます。おはようございます。はい、今起きました。なんと起きたら10時というね。昨日なんかあの変な声が聞こえて怖くてね、明るいところに移動したんです。明るいところに移動してという感じでこっちに来て寝ました。はい、エアマットの空気がね全部漏れてるっていうね、いろいろと改善点が見えてきました。はい、ちょっとやってよかったね。やってよかったね、練習といえど。かなりね、あのいろんな問題点が浮上しまくってるんで、それも動画でこれから出していきたいと思います。その DIY とかね、本格的にいよいよ変えていきたいと思いますので、はい、お楽しみに。はい、今回も見てくださりありがとうございました。あと Twitter、Instagram もやってますので、説明欄からフォローお待ちしております。待ってるね。それでは次の動画で会いましょう。せーの、バイバイ。